鉄道チャンネルをご覧の皆様、毎度大きにちょっぴり疲れたな、ゆったりまったり途中下車、どうもあーやんこと三重彩香です。さあ今日も水曜日の7時になったということで、あーやんのコンテンツスタートしていきたいと思います。さあ今日はですね、駅弁高野さんから冷凍駅弁新作ですね、こちらをレビューしてほしいということで、こちらじゃじゃーん届いております。駅弁でございます。箱がね、大きいです。で開けるとじゃじゃじゃーん、こんな感じでございます。4種類の駅弁が入っています。で冷凍をここから4時間解凍して食べていくんですけれども、冷凍駅弁って初めて見ましたよ私。まず一つずつじゃあ紹介していきましょうか。まずこちら、のどぐろ花ちらし、キラキラキラー、こんな感じです。さあそして次はこちら、じゃじゃーん、紅のカニ弁当、ズワイガニが入っていますね。全部贅沢。ちょっとあーやん今お仕事でちょっとね地方にやってきているんですが、一人で4つ食べるのはめっちゃ贅沢ですね。明日顔が大きくなってと。駅弁高野の北陸居酒屋弁当、これなんだろう、想像できないですね。楽しみです。でこちらが和島朝市弁当です。このかかり紙ね、と和の感じがとても素敵ですね。ということでこの4つを開封していきたいと思います。とっても美味しそうですね。ちょっとあーやんの宅配された自宅からホテルに運んできたのがね、ちょっとね型が崩れちゃっているんですが、とても柔らかいですよ。さっきにちょっと戻した時も冷凍とは思えないような感じです。いただきます。さあここに特製のねジュレをつけていただきます。カニがふんだんに入っていますね。とってもとっても美味しそうです。え、本当になんか冷凍してるとさ、このなんていうんですか、なんか白くなっていたりとかいろいろすると思うんですけど、硬くなったりすると思うんですけど、全然硬くないんです。さっきこうちょっとねこう手で触っちゃったんですけど、とっても柔らかかったです。冷凍保存の仕方がいいんでしょうか。いただきます。駅弁高野の北陸居酒屋のお品はこちらでございます。お弁当だと思ったんですよ。これめちゃくちゃいいですね。だし巻き卵にブイ大根、そして梅貝の旨煮、私これ大好き。こう爪楊枝刺してね、クイッと私最高ですね。でこれが白エビ唐揚げで、これは山菜和えと、これは煮物ですね。美味しそう。これお弁当と一緒にもう一個ねこれ買って乗るのいいですね。素敵な駅弁です。もう動画で見ていただいて分かる通り、身がプリプリです。作りたてかのようなプリプリさですね。美味しそう。いただきます。はい、ということでね4種類の駅弁を食べてきたんですけれども、アーヤン的にすっごくやっぱお気に入りだったのが、駅弁でねジュレをかけて食べるね駅弁と、あとは居酒屋の高野駅弁の居酒屋の味のお弁当がすごく良かったですね。蓋開けてどんなお弁当なんだろうと思ってパカンって開けたら、もうねご飯じゃなくてやっぱこう旅ってどこかに行きながら、飲み鉄さんもいらっしゃるじゃないですか。もう風景見ながら飲んで出かけていくなんて方もたくさんね好きな方いらっしゃると思うんで、そんな方ってたくさん食べないじゃないですか。だからねこうやってお酒とつまみね、貝のねつまみとか
いろんなね、こうちょっと卵とかこうちょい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 と食べられる、でその土地の食材が楽しめるって、すごくすごくいいなって思いました。でたくさん食べる私からすると、まあ、お弁当一つとあの居酒屋のお弁当を買って楽しむ感じ、食を楽しめたらいいなって思いながら、なんかまたちょっと今度は北陸の方にね旅に行きたいななんて思って食べてました。とってもとっても全部ね美味しかったんですけど、牡蠣もねプリプリで噛んだ瞬間にふわっとしたんですよね。なんか冷凍って硬くてギュッて身がなってる印象だったので、ここまでなんか冷凍で美味しいって、駅弁が冷凍で食べられるって、こんなになんか新しい、ね、取り組みしてくださる高野さん素敵だなと改めて思いました。皆さんぜひぜひまた楽しんでみてください。ということで以上アイアンでした。また来週。